春風涼しでございますということで退院してきまして、退院の翌日には、まあ、仕事ちょっと行きましてですね、街のイベントの撮影をしたり、まあ、昨日ですな、うん、したりで、まあ、ちょっと咳っぽいところは残ってますが、まあ、おおむね良好な感じでございます。で、今日撮ってるカメラはですね、富士フイルムの XT4 でございます。XT4 に、忍者5つなげて、忍者5収録のシネスコにしてるんだけど、シネスコになってるのかな。うん。まあ、そんなような収録の仕方をしてますけれども、まあ、やっぱり、一眼レフのレンズで、明るいレンズは後ろ、汚い部屋だけど、まあ、こんな感じでやっております。ということで、まあまあ、いろいろ、お休みしつつカメラを、病院の隔離病棟の中でも、プロ用カメラ持ち込んで、病院内は撮影禁止なんですけどなんて怒られつつも、ギリギリのところでなんとなくいろんな遊びをしてきましたけれども、今のところね、映画の撮影やらいろんな映像作品に向けていろんな機材をですね調整しているところなんでございますけれども、まあ音はね、正直に言うと、ソニーの、ECM-B10 一本で、まあ、大抵な仕事が済んじゃうんで、最近ちょっと録音に関してうるさくなくなっちゃった。まあもちろんね、映画の場合は、ちょっとが使った方が良かったりする場面もあるけど、まあ、変にね、気使って、ショットガンで不安定な音取るよりは、ECM-B10 みたいなデジタルマイクで、安定した音を取る方がいいかもしれないね、今後の時代ね。ちょっと時代が変わってきてる気がします。そして、前もちょっとね、ご紹介しましたけども、まあ、DJI の、浪人という一番新しいやつの一番高いコンボ、プロコンボっていうのを買ったんですけども、まあ、そこに、レーザー照射で 3D 空間検出する AF システム乗っけて、まあ、保険入れて20万円。なんだけど、付属の、電波で飛ばすユニットが壊れちゃってで、なんか熱で壊れちゃったのはわかんないんだけど、まあちょっと全交換、保険入ってからまあ全交換でいいんですけども、まあ、そこだけがちょっと残念なんですが、では、浪人の、レーザー照射 3D 空間 AF システムですけども、まあちょっとね、いろいろ設定がコツがあるというか、理屈がわかんないとうまく設定できないかもしれないですけど、浪人のコントロール部分の液晶のところに絵が出てくるんだけど、その絵をですね、の中で、まあ、ここをフォーカスしてくれると、指示して、ちょっと1メーターぐらい、設定モードになると、まず、レンズ、つけてるレンズの焦点距離入れてくれと。まあ、これフルサイズ換算だと思うんですけども、だから狭いレンズだったら狭い範囲でフォーカスするし、広いレンズだと広いレンジでオートフォーカスしてくれるんだけど、まあ、ただ、レーザー照射器が 30mm レンズなんで、それより広いのはちょっと、曖昧になっちゃうんだけど、まあ、ただ、大体ね、50mm に合わせておけば、どのレンズでもまあいいかなって気が、経験度的に言うと、今のところね、ちょっとそこが、狭い設定にしとくと、被写体を狭い範囲で、トラッキングしてくれるし、広いレンズとして設定すると、トラッキングも緩やかになる。まあ、そんなようなね、アルゴリズムっぽいんですけども、まあ、いずれにしても焦点距離50ミリぐらいにしておいて、で、設定モードにすると、1メーターのところの被写体に合わせてくれと出ます。そうすると、この、浪人のコントロール部分のところのちっちゃい液晶のところで、ここってやって1メーターぐらいと、まあ、距離計でもう、センチ単位で、距離が出てるんですけど、ここをフォーカスっていう、で次にレンズマニュアルレンズをギューッとそこに合わせてあげる、まあ、拡大したりしてねピタッと合わせる。で次にそれで OK ってやると次4メーターぐらいのところで同じことやってくると。で4メーター先のものにこうちって合わせて、それでマニュアルレンズをギューッと4メーターのところでピチッて合わせてあげる。これだけ、まあ、結局ね古いベテランキャメラマンさんは分かったかと思うんですけども、ENG レンズのバックフォーカスの設定と一緒。要は近いところと遠いところをピタッと合わせてあげれば、それ以外のところ、だいたい1メーターと4メーター合わせておくと全部のレンジが合うよってレンズの理屈なんだけど、それを使って、レンズの1メーターとレンズの4メーターを、
このレーザー照射器にも教えてあげると。それでね、実際 やると、シネマレンズ APS-C で F2.8 のレンズの開放でガンガン動いてもぴったり合う。全然違和感がない。よくあります。で、まあ、3D の物体として認識しているので、いわゆる今流行りの AF は瞳検出で瞳に合わせるよとかっていう感じで、まあ、より写真チックっていうかな、そういう追いかけ方なんだけども、映画の場合ってそんなにピント浅く使わないから、そこまでのこう瞳である必要はないんだけど、ただ瞳も検出してるから、瞳の凹凸なんかも検出してるから、やればできるんだよ、やればできるんだけど、まあ、そこまでしなくても大体のところでいけんだけど、すごくいいのは、例えば人がこうすれ違うじゃないですか。例えば俺にフォーカス合わせておいて、でここ何かこう横切るじゃないですか。横切ってもフォーカスは持っていかれない。それからこうやってて後ろ向くじゃないですか。で戻ってきてもフォーカスやられない。だって立体で検出していくから。で手前に柵がこうあって、柵の間をずっとこう前ボケがあって言うて、今やったらこれダメじゃん、こっち行っちゃうじゃん。これ 3D だと顔で見えていくから、顔の位置で検出していくから、こうやってもこ今みたいなことが起きない。そういう面白い。それから大雑把検出みたいなのがあって、ワイドエリア検出っていうのがあって、例えば3、4人人が立ってるじゃないですか。そうすると人の形をピコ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 って全部スキャンしてくれて、で浪人のダイヤルをピコピコって回すと、この人この人この人ってこうやってずれて、じゃあこの人で行こうって言って、言って、で、撮影中もピッて触ると、次の人プッてこう行って、そっちへ。で、その、追従の仕方は自分でコントロールできるから、ふわーっとこう。だから、二人で例えば、掛け合いで喋ってる時に、こっちの人に合わせて、こっちの人に合わせて、こっちにして、こっちにしてっていうのが、ひゅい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 ってやるだけで、すごくおしゃれ。すごくおしゃれにできる。まあ、そんなような、要するに映画のフォーカスマンが一人ついてるみたいな、ことが起きちゃうんだよ。これはすごいよね。そんなさ、なんていうの？人が一人ついてくれてるみたいな、助手が一人いるみたいな感覚なのが、DJI の浪人の、一番新しいバージョンの、最先端のユニットの組み合わせなんですけども、当然のことながら、今回は別にスタビライザーとして買ったわけじゃなくて、リモートカメラとして、仕事に使うということで、半分研究で買ったわけですけども、もう今のところは予想以上にいい。要はですね、普通のリモートカメラってあるじゃないですか。遠隔操作、リモコン。ね。で、それもは最近はヒューフワとか、じわじわじわとかギュッとかこう、まあ、なんとなくかっこよく動くんだけど、スタビライザーの首振りが、やっぱりね、ドローンとかいろんなもので鍛えられていくから、すごく繊細というか、生めかしというか、人間っぽい動きをしてくれるんで、とってもですね、なんか、いいのよ、ふわーっと。それから、オートトラッキングで、まあ、人を、ある、例えば、今、例えば、春川さん、ここにいいでしょ、これね。この、こっち側の隙間と、こっち側の隙間を維持したまんま、これ僕が動いていくと一緒に、画角も動いていくので、常に同じ画角の中に被写体が同じ位置に置きながら、トラッキングしてってくれる。たりするの。だから、そうね、だから、こう、自撮り時代の自撮りドラマが、簡単にできちゃうな。で、しかもですね、まあちょっとティルダさんってちょっと別のメーカーさんの、無線ユニット、無線コントロールユニットとかを使うと、手前、浪人のグリップがこっち、リモートでできるようになるんですと、自分でそれ持って、フォーカスさっき言った手前、相手自分みたいなのが、こう見えないところで、キュッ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 とか、やればできるんじゃねえかなとか、まあいろんな想像ができるんですけども、いかんせん全部買うとすげえ高え
で壊れちゃったこのユニットもいいんだけど、これ電波を飛ばしつつ、これが、オートトラッキングの機能がついてるんですよ、こいつ自体でね。あのこれは、まあ、ソニーの、ソニーじゃなくてもいいんだけど AF レンズの時にはあの 3D の AF 使えないのでね、あのカメラ任せの AF になるんだけど、その時にこれつけてあげると、さっき言ったアクティブトラックっていう仕組みがこいつによってコントロールできる。というか、3D のレーザー照射 AF はレーザー照射を、その中にカメラがついてて、キーユニットにね、でそこで映像を撮りながら、このカメラの性能によって、AF とトラッキングをやってるんですに対してこいつはカメラの HDMI 信号をこいつに入れて、こいつで画像解析して、で AF はカメラマンで、構図のトラッキングはこいつがやる、でその映像を Wi-Fi で飛ばしてくれるっていうような考え方なんですよ。なので普通のカメラ使うときには、まあこれ使えばいいんだけど、壊れちゃったから、壊れちゃった。でこれとってもいい機能があって、これスマホと連動すると、スマホをさ、スマホにこう映像が出てくるんだけど、こいつをこうやるとカメラもヒューってこう一緒にこうやって一緒に動くのさ、こういう風に。これすごい便利で、これ三脚の上に乗っけてあげると、すごい軽い三脚で巨大なカメラがスースースース動いてくれるとかっていう機能があって、これとっても1万いくらのユニットなんだけど、とりあえず交換ね。なんでうちはソニーのカメラ使うときはこっち使うことになると思うんだけど、富士の場合はシネレンズだからさっきの 3D でやって、で、AF 性能は 3D の方が映画っぽい。カメラの AF は、まあ、どこまでも顔に合わせてるよみたいな感じなんで、ちょっと情緒がないっちゃ情緒がない感じ。まあ映画のね、ピントって常に目に合ってりゃいいわけじゃなくて、例えばこうやって手が動いたら こっち見たかったりとか、こうやって動いてたら輪郭見たかったり、目じゃなくてね輪郭見たかったりとかって、いろんなこう動きの条件によってピント合わせる位置は目とは限らないんで、そうするとやっぱり物体として 3D の物体として認識して、どの辺に合わせるべきかっていうアルゴリズムを組んでくれてる DJI、 すごいね。なのでまあこのテスト映像があるんですが、すいません、ちょっともうまだ咳込んでて、あんまり、いい絵撮れていないから、後日その面白いトラッキングについてはこんな風になるよっていうのはお見せしたいなと思います。一応ね、実践投入してみましたよ。実際のお仕事の中で持ってって、トラッキング機能の3DAF 機能を使ってみたんですけども、まあちょっとスタビライザー的使い方しちゃったから、ちょっとあらかじめ久しぶりにスタビライザー使ったんで、前にもねちょっと言いましたけど、もう2000年ぐらいからスタビライザーはずっと研究してて、楽しんでやってんだけど、やっぱり最新のは随分動き方がちゃうし、でかいしね、いろいろ使い勝手が難しかったんだけど、まあ、今後はですね、まあ、三脚代わりのスタビライザー、で好きに画角がいじれるよとか、から音飛ばすのどうしたらいいかとか、いろんなシステム今考えてますんで、まあね、最後まとめになりますけども、まあそんな風にですね、新しい機材をですね導入してんだけど、まあここに来て iPhone の14もうすごく良くなっちゃったから、もうなんていうの、プロカメラマンがぶつかさ偉そうなこと言うよりも、カメラ任せでとととか綺麗じゃんみたいなことが起きてたら、ね、現実問題として今もうすでにね。なのでそういう意味で言うと、あんまり画質だの、なんとか性能だのとかって言ってる場合じゃなくて、何をどんな風に撮るかっていうことの方へちょっと我々シフトしていかないと、もう本当に普通の人が iPhone で撮ったのが綺麗になっちゃってっから、安定してるし、すごい見栄えがするしね。で我々じゃあ何レンズの味だの背景ボケだのよく分かんないこと言ってんだけど、それも iPhone の背景ボケの技取らせたの方が見栄えがしたから、単純だよね。だって全国で 何億人が使ってさ、いいっていう絵を作ってんだからさ、それはさ、一人のカメラマンがどんなことだって、そう簡単にはさ、その満足度を超えられないんだよ実際にはね。だけどじゃあ映像や何しなきゃいけないかって言ったら、やっぱり今まで見たことない映像を撮ってあげるしかないんでね、面白い映像をね。
うん、そう思った時に俺の中でちょっとスタビライザーの最新版とか最新の AF システムとかっていうところはちょっと気になってて、でなおかつ前もちょっと言ったんだけど、あのやっぱりカメラマンと二人三脚ってなかなか難しい部分はあるんですよ。なんで最近やっぱり演出ができるカメラマンじゃないと難しいしね、逆にカメラが撮れる演出家じゃないと難しいしね、その隙間を埋めてくれるのが、まあこの今回春風涼し的にはこの最新版のスタビライザーだなという直感、神様が降りてきたので急に20万円使ってしまったんですけれども、理想的にはあのこの DJI のですねプロ用の、無線モニターがあるんですけど、その無線モニターはプロ用なんで遅延がなくて、綺麗な映像が 4K かな、分かんない、あ違うな1080かな、まあいいや飛んでくんだけど、そこにコントロールユニットがゲームの、 あのコントロールみたいなのつけられて、それつけるとモニター見ながらあのスタビライザーをすげえ微妙にプロ仕様でコントロールできるんですよ。でそのシステムを一式組むと操受信機で、28万円にコントローラーユニットが8万円弱、35万円で外に映像を出すためのユニット5万円、40万円もうあと40万円出さないと俺がやってみていいなってことができないんで、 DJI ってショールームがあるのかな、なんかやらせてほしいよね、わかんないから、あの今のところは満足してんだけど、そこまでのユニットが必要かどうか、まあ、実はこいつとスマホとこれだけで同じことができるんだよ、精度は悪いんだけど、この2つで同じことはできるんだけど、まあ、果たしてプロ仕様の微妙なフォーカス送りみたいなものがちょっとこいつだと難しいんで、ジルタさんっていうサードパーティーさんの、無線ユニットだったら多少はもうちょっと精度が上がってくるんだけど、まあ、その精度の差がどのくらいで俺がやりたいことがいくらでできるのか、ティルタさんでやるととりあえず映像を送るのは別のユニット、まあ これ使うか他のなんかユニット使うんだけど、だと4万円ぐらいで済んじゃうからとりあえず4万円買ってやってみるっていうのも一つの手だし、 DJI の、有線ユニット、線で伸ばしてやるユニット、コントローラーがあるんだけど、あの有線でやるっていうのも一つの考え方、それだと5万円ぐらいでできちゃう、うん、なんだけど全部無線で6キロ飛ぶんだって6キロ先からカメラコントロールでバカバカしい話なんだけど、その優先だと40万円コース、うん、でさらにもっと精度のいいあのこういうカメラコントロールユニットはユニットだけで100万円140万円全部バカバカしいね、そんなのペイする仕事があんのかいなと、たまにそういう仕事あるんだけど、どうだろうか。ただあの春風涼し的に言うと、今までカメラマンがやってめんどくさかってやんなかったこととか、要はレール引かねえとできねえとか、もう一人助手がいねえとできねえとか、いろんなこう物理的な問題っていうのはやっぱ撮影の場合あるから、それを、まあ、なるべくカメラマンと演出家2人だけで同じことができちゃえばいいかなと。映画だと、まあ、上がり、俺的に言うまでは、上がりがそんなに変わんねえのに、カメラマン、助手2人で3人とかって、なって演出家いたら4人でしょ。4人でガタガタやりながら、で、照明部もいるから10人ぐらいでガタガタやりながらさ、絵作っていくんだけど、効率悪いわ。効率悪い。そんなんじゃもう終わんないもんね。いいのにならないよね。人が多くなったら良くなるのかって言ったら、段取りは良くなっていくんだけど、ちょっと変えようと思った時に変わんないから、なんていうの、いろんな人の意見があるからできるできないみたいな話に現実問題になっちゃうからね、こうやってくれって言っても、いやそれは常識にできねえみたいなことが、まあまあ現場ではよく言われちゃうことなんだけど、そういうのも長年経験してっから、だったらカメラマンと2人だけで話してできればいいし、なんとなりゃ演出家だけでカメラセッティングしてカメラ見ながら、モニター見ながら、はい、よーい、どんで、はいはい、右、右、左、左、なんちって、これで、AF とか、なんとかみたいなものは、なんていうの、スタビライザー任せにしてしまって、構図だけ頑張っておけばいいみたいなところ。まあちょっとそれはなかなか演出しながら構図を追っかけるっていうのは、ちょっと職人芸としては難しいところあるんだけども、ドラマの場合はね、うん、普通のものはそれで全部できちゃうね。
普通の方なんでもいいし、普通のテレビ番組みたいなのはそれでいいんじゃないかなと、まあ、そっちの方が面白かったですよね。要はフィックスのコースじゃないってことだね。すごくこう動けるっていうことだよね。ただスタフライザーの場合はどうしてもまあパンとチルとね、こういう動きだから1点でこういう風にやっぱ三脚と同じになってるから、まあ、これだってやっぱちょっと面白くないから、こういう動きはやっぱもうちょっと足したいよね。ね、こういう動きもね、こういう動きもね、もう少し足したいんだけど、その場合手で持ってやりますか問題なんだけど、そうすると、なんていうの、タイヤ取りっていうか、三脚の下にタイヤがついてるようなのを使って、で、これをこんな風に持ちながらさ、カメラ上に乗っかっててさ、こんな風な動き方、ガタガタはスタビライザーが拾ってくれて、うん。少しこうやりながら撮影したりするぐらいで結構いいものが撮れるんじゃないかなと、少人数でね、エモーショナルなものが撮れるんじゃないかというふうに思います。で、そのエモーショナルなものを撮れないと iPhone には勝てないんじゃないかなというふうに思う、コロナ明け春風涼しでございますけど、30分ぐらい喋ったらやっと喉がなんか前半戦苦労したな、咳がいっぱい出ちゃったけど、だいぶ良くなった気がするよ。仕事溜まっちゃったんで、朝からちょっと仕事頑張るの日曜日だけど明日ね。ということで、春風涼しさん、ちょっとだけ元気、ちょっとだけ元気だよ。皆さんありがとうございました。いろいろメッセージいただきましてね、ご心配かけいたしまして、Facebook の方もなんか100、200のなんかお返事いただいちゃったりして、ちょっと恐縮でございますけれども、春風涼しは、ただいま、もう、XT4 はこの、もう、何かな。YouTube 固定カメラっぽくなっちゃったね。そんな感じでシステムをですね、徐々に。やはりね、やっぱ我々はね、くどいから、やっぱシステムを入れ替えていくことによって、なんか仕事の質を変えていくっていう一つのやり方があるの。それ正解とは言わないんだけど、そのやり方があって、それを惜しむと、どんどん置いていかれてしまうんだな、仕事としてはな。なのでちょっとまあ最新版のものと古いものをどんな風に融合させていくのか、自由な発想でやれたらいいかなというふうに、春風涼しさんでございましたけれども、皆様も良き夜をということで、春風涼しさん、だよーでした。